はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。11月19日日曜日、外国人実習制度廃止でも、ぜひともご参加ください。正義を行って快楽を得ましょう。脳内麻薬を出しましょう。よろしくお願いいたします。集合場所や時間など詳細は動画説明欄もっと見るをクリックして、そちらでご確認ください。今日床屋に行ってまいりました。髪の癖だかなんだか、なんかとんがっちゃうんだよね。とんがり、キューピーみたいになってしまいます。40年前に床屋さんに貼ってあったメニューなんですけれども、パンチパーマをですね、ニグロパーマって記載してやって、今日はふと思い出しまして、今なら多分、っていうか、ダメだよね。ほぼダメだよね。ニグロパーマ。三重県桑名市の温泉施設で、女性用浴場を使用した43歳男逮捕。心は女なのになぜ女子風呂に入ったらいけないのか全く理解できませんなどと話しているみたいであります。世論です。ちょんぎれちょんぎれやっぱりこうなったか。異端を認めるか、異端を認めるか、女性を守るか、どっちか選べ。まあどっちか選ぶしかないですね。ろくに議論もしないまま、あの法案通した岸田が悪い。まあ、LGBT 法のことですね。そんで誤解して、もういいんだってなってたんだな。生物学的女性全員を危険にさらしている。そんな事態は起こらない。とか言っていた、ドヤ顔してた有識者いたよな。それが理解できないなら、心も女じゃない。岸田のせいで、こういう犯罪起きましたね。今後も増えると思いますよ。LGBT 法のせいね。わかりませんって言う。なんでいけないのわかりませんって、体が男だからでしょうが。体が男だからダメなんでしょうが。こいつは知能にも問題あるかもしれませんね。ひょっとしたら。心が女だったらさ、女性の立場に立ってですね、見た目が全く男が浴場を使ってたら、怖いんじゃないかって考えられるはずなんだよな。なので、心は女っていうのが嘘なんじゃない、って私思います。それに浴場向けに厚労省はですね、あくまで外見で判断してね、通達出してまして、まあまあ、逮捕されると。ですので、LGBT 法が通ったけれども、成立したけれども、体男が女子風呂に大手を振って入れるようになったわけではない。全然ない。普通に逮捕されますんで、やらないでください。どうしても男風呂入りたくない心は女性は、家で風呂入ればいいじゃん。こういうのは増えたら厄介なんで、厳罰を希望します。じゃあちょん行ってもいいな。むしろ望むとこだろ。心は女だもんな。っていうことで、身体系下してもいいっすね、これ。物価高対策として、現在 8% 低減税率でね、食用品消費税を 5% に下げる案が自民党内で出たが、低減税率ですか、岸田総理が一度下げるといつ戻せるかわからないと言って反対し流れた。もう死んでしまえって感じですね。バカ岸田。世論、減税嘘つきメガネ。戻さなくてもいいだろうが、全くだ。なんで戻すって前提なの。増やせるなら減らせんだろ。一度上げたらいつ下げられるかわからないとは言わないくせに、言い訳ならいくらでも思いつくんだ。財務省に逆らうのが怖くて仕方ないんだろう。 LGBT 法は強行したのに、いつ戻せるかわかんないって、戻さなくてもいいだろ。なんで増税一方なんだ、一辺倒なんだっていう話。 IMF のですね、日本は消費税 18% が必要ってプロパガンダに洗脳されてんですかね。あれ天下りした財務省官僚らに言わせてんですよ。 IMF に日本は多額の金出してから、やっぱり財務省の官僚が天下りするんですよ。で、牛耳ってんの。IMF 牛耳ってんの財務省だから、言わせてんの知らないのかな。あと、経団連がですね、金が必要だったら、法人税じゃなくて、消費税の方を上げるっていう、バカ提言を信じてんですかね。消費税上げたら、確実に景気冷えてね、企業収益も下がんのに、経団連ってバカしかいないのかな。
経団連ってバカしかいないのかなー、あきれちゃいますね。嘘はすぐバレる、金が欲しいんだろうなどと誹謗中傷を受けていたジャニーズ性加害問題当事者の会、まあ自称被害者ですかね、自称はまあ物証ないからね、自称しかないからの40代男性、大阪の山中で首吊りしてしまいました。世論です。かわいそう、ただただかわいそう。また誹謗中傷の犠牲者が、紅白を K-POP が占拠したからもう用済み、新会社の利益もよこせとかの文書が流出した影響か、8人しかいないからいずれ名前出るかもね、死ぬぐらいだったら SNS 見んね、誹謗中傷してたやつが捕まるパターン、ファンは凶暴やな。他にもですね、虚言癖があるあいつはなどと噂を流されていたみたいです。嘘か本当かはわかりません。女子プロレスラーのとかこういうのあるといつもですね、ネット見んのやめてのんびりしたらって思うんですよね、思うんですよね。これでジャニファンからだが誰だか知りませんけれども、誹謗中傷やむといいですね。当事者と事務所の問題なんだから、外野はね、ギャオギャオせずに、直接利害関係ねえとはギャオギャオせずに、そっと見守ってあげたら、いう話。まあ、消費税なんつうのはみんなに関係する当事者ですから、ギャオギャオ言ってもいいと思いますけれども、こういうのはまあ、そっと見守ってあげたらっていう話ですね。今日のその他のニュース、共産党が来年1月に開かれる4年に一度の党大会に向け方針を発表。女性候補や女性幹部を増やし、ジェンダー平等を実現する。手あるが、単純に能力で決めたらいいんじゃねえの？女が多ければ多いほどいいって考えは間違ってますよね。ジェンダー平等は目指すべきじゃない。目指すのはジェンダー公平を目指すべきであって、平等、無理くり平等、同じ数にしようというのは間違っている。豊島区の立憲の女性議員も、なんかそういう間違った考えにとらわれててね、危機管理課に女性いない、少ない、いないのは何事だぐらい、言ってましたけれども、女性入れたらよくなんのかっていう話、そこが間違ってんだけど、まあドヤ顔して喋ってましたよ。豊島区の職員さん、賢いから、まあ、心の中でせせら笑ってんでしょうけど、ばっかなこと言ってんなーって。表参道の宝飾店強盗事件の監禁役、韓国人の、なんて読むかわかんないんだね、これ。ケンケンテル。なのかな、ケンケンテル。25歳を逮捕。永住者か出稼ぎなのかは不明。毎度言ってますけれども、外国人犯罪は量刑を重くすべきなんだよな。日本人が被害者の場合、被害者が外国人の場合はこの限りではない。むしろ被害者が外国人の場合は捜査しなくていい。捜査もしなくていい。偽車検ステッカー販売でグエン25歳とレディンソン24歳を逮捕。どっちも男。偽造ステッカー828枚と、偽造ナンバー、車のナンバー、偽造ナンバー14組、前後を押収。作るやつは別なんでしょうね、これね。分業化された犯罪組織やな。不法滞在なのかな。クマクレーマー。岩手県のクマクレーマー。武器を使うのは卑怯だ。素手で戦え。もう本当にね、頭おかしいから、相手しなくていいっすよね。こいつらによる被害、熊に匹敵するんじゃないおい。熊同様に、ちょっとね、後世に残さない方がいいんじゃないかって気もしました。大阪市13日早朝、男が、の声は年齢も何も出てないんですね。男が76歳女性宅に侵入し、包丁で切りつける事件発生。駆けつけた警察官、両手に包丁の二刀流、駆けつけた警察官に捨てないと撃つぞ、武器捨てないと撃つぞって警告されてですね、撃てるもんなら撃ってみろやと警官に切りかかる。2発発砲され、1発が右脇腹皮膚を貫通。軽く済んだな。もう温情かけずに眉間撃っちゃってください。
怖いから、横の国人だか精神異常で不起訴の可能性あるからか、名前年齢報道されず、刑事裁判傍聴が趣味の人が、刺せるもんなら刺してみろって言っちゃって刺された人いっぱいいました。あははって言ってました、言葉がトリガーになるのでは、刺せるもんなら刺してみろって言われると刺さなきゃいけないような気持ちになってくんですかね。皆様もですね、やれるもんならやってみろとかは言わない方がいいみたいですね。心理学的にどうなのかよくわかんないけど、刺さなきゃいけないような気になってくるというですね。というわけで19日デモやります。皆様のご参加よろしくよろしくお願いいたします。デトックスジャパン。